せっせと食べるじゃん、好きなやつだけ。こんな甘やかされてたらもうさ二人暮らしの時ひどいことになるで。今日は知らないとこだから。まさかの全部手であげるもう本当に器が嫌なのかな違う、ただ単純に甘えてんじゃないこの子。普段こんなによくしてもらってないよって。今日は特別だからね。お腹空いてるよね絶対。あれどうしました？ごちそうさまなの？トイレ頑張ってね。引きつけて反対方向に打ってたら、またね。まあ一年が打たれた。早っ。怖がって。怖がってないんじゃない？またね。怖がってんじゃん。ママに会えて楽しかった？楽しかった。あと半分二人暮らし頑張ろうね。オッケー。うん。疲れたね。ママにやってよかったね。こう嬉しかった。また何かね。